はい、青春秘密基地青葉です。今回紹介するのは沖縄県にありますトイズ A さんの方にお邪魔してきました。こちらのお店はアメリカントイやヴィンテージトイといった感じの細かいねアメリカン雑貨を中心としたお店なんですけれども、店内の方はねかなりね狭いお店になっているんですが、屋根裏部屋の秘密基地といったような雰囲気もあって非常にねこう親近感が湧くようなお店になっていました。でこちらの方はね国際通り沿いにあるので、沖縄にね旅行に来た方というのはね国際通りでねお土産や買い物をねされる方非常に多いかと思うので、そういったことからもねぜひねこちらのお店立ち寄ってみるのもいいんじゃないかなと思います。アメリカンヴィンテージトイやヴィンテージ好きな方やねトイ好きな方はもちろんなんですけれども、やはりねこうアクセスしやすいのでお買い物のついでにやはりね友人や知り合いにねこう古いものやねアメトイなんかがね好きな方がいらっしゃればね、こういったものをねお土産にね持って帰られればね非常に喜ばれるんじゃないかなと思います。で店内はねこんな感じでかなりね細かいものがねたくさん売られているんですけれども、アメリカントイというとねやはりねこの色合いですよね、カラフルなこのねこう原色に近いポップなカラーリングがこういった感じで陳列すると非常にねポップな感じでかなりね派手派手しいんですけれども、どっか元気をね与えてくれるような雰囲気が出るので、ご家庭にねこういったね雑貨をね少しね並べてみるだけでも家の雰囲気やねインテリアの雰囲気も変わってくるので、興味がない方でもねこう数点買って帰られるのもねこう沖縄のね思い出とともにこうアメリカントイなんかもねこう陳列してみるのも雰囲気作りにはねいいんじゃないかなと思います。こちらの店長さんなんですけれども、やはりね自分の趣味が高じてこういったお店をね開くことになったということなんですが、自分の好きなものやね大切にしているものはねコレクションとして自分の自宅の方でもね保管されているということなので、次回はねそういったね自宅に保管されているねコレクションなんかもね動画の方を撮らせてもらえたらなと感じました。でこちらの店長さんなんですが、他でもね仕事をされているということで、ちょっとねオープン時間なんかもインターネットなんかでもねもう一度チェックしてお店の方にね足を運ばれることをお勧めします。自分もね今回ねこちらのお店で2点ね商品の方を購入してきたんですけれども、やはりねそういう購入するきっかけというのはやはりインスピレーションといいますか、一つ一つのねおもちゃとの出会いになってくるので、やはりねこうキラッとねなんか光るようなものといいますかね、ピンとくるものがねあった時にはねその場でね購入することをお勧めします。そうでもしないとこういったね細かいねアメトイとかヴィンテージ関係のものというものはネットでね検索して購入することも現在はできるんですが、なかなかね状態をね確認することもできませんし、やはりねそういったものを購入するという時はね手に取って自分の肌でね感じてこうインスピレーションです、あこれ欲しいなとこう思った時にね購入するのがね買い時なんじゃないかなと個人的に思っているので、やはりこういったねお店に自分は足を運ぶことが非常に多いんですけれども、その場で見てねこう雰囲気が良くてねピンときたものは購入するようにしています。そういったことからもね自分はねコレクター気質が高いので、あまり詳しいことまではねこう把握してないことも多いんですが、とにかくねインスピレーション可愛いなと自分でいいなと思ったものを購入するようにしています。今回そんな中購入してきたのがこちらの2点になります。こちらの猿の惑星の貯金箱になります。こちらの方はプレイパルというねメーカーのものなんですけれども、1974年のものと1967年のものになります。2点ともね5000円以上するものなので、結構自分としてはね高価なものになるんですが、サイズ感も良かったですし、なおかつねこの色合いとかこのね状態の方もね非常に良くて触り心地も良かったので、今回ねこちらの方思い切ってね自分へのご褒美といいますか、自分へのね沖縄お土産ということで今回2点の方を購入してきました。こんな感じでねこう出会いなので、やはりね旅行や旅先なんかでねこう出会ってしまったらねもうちょっと買うしかないのかなと、まあちょっとねお金と相談しながらにはなるんですが、旅の思い出や観光の思い出にねそういった自分へのご褒美をね探して購入してみるのも、やはりね大人の趣味として様々なものをね集められている方ではね共感してもらえるんじゃないかなと思います。といった感じで今回は沖縄にありますトイズ A さんの方を紹介してみました。国際通り沿いにあるので、買い物やお土産買いがてらね足を運んでみるのもいいんじゃないかなと思います。今回もご視聴いただきありがとうございました。よかったらチャンネル登録・高評価ボタンよろしくお願いします。またおすすめ動画も貼っていますので、そちらもチェックしてみてください。